どうも、皆さん、こんにちは。チャックバスです。本日はですね、フェアフィールドバイマリオットってありますよね。日本国内ではフェアフィールドバイマリオット道の駅プロジェクトっていうね、のが行われておりまして、今回ね、その中でこの道の駅のね、キャンペーンでお得な宿泊券がですね、発売開始になっておりますので、本日はね、こちらの解説やっていきたいなと思います。ということで、公式サイトはね、こんな感じになっておりまして、道の駅の日キャンペーン宿泊券ということで、今回ですね、このフェアフィールドバイマリオットっていうね、マリオットボンボイホテルの中の一つのね、カテゴリーなんですけども、この対象ホテルがですね、今回ね、お得に宿泊することができるね、キャンペーンが来ておりますので、今ね、マリオットボンボイホテルって国内のホテルね、非常に高騰しておりますので、まあ、今回ですね、お得な宿泊券で利用することができるっていう風になりますんで、まあ、結構いいのではないのかななんていう風に思いますので、気になる方はですね、ぜひね、最後までご覧いただければなと思います。ということで、今回のね、この道の駅の日キャンペーン宿泊券のね、詳細なんですけども、まずですね、特典としてはですね、宿泊券が1泊2日の宿泊券ですね、ツインルームまたはスタンダードルームの宿泊券が1万円でですね、税金、サービス料、送料込みで利用することができるキャンペーンっていう風になってるんですよね。まあ簡単に言えば、このフェアフィールドバイマリオットの、まあ、宿泊券がですね、1泊1万円で購入することができるキャンペーンっていう風になっております。で、販売期間なんですけども、2023年の2月の22日から2023年3月15日までの販売期間っていう風になっておりまして、宿泊期間がちょっと分かれておりまして、宿泊期間は2023年の4月の10日から2023年の7月の14日までですね、利用することができるっていう形になります。で、申し込み方法はですね、概要欄にこのね、道の駅の日キャンペーン宿泊券の公式サイトがありますので、こちらからね、購入していただくっていう形になります。で、対象ホテルがですね、国内の25施設のフェアフィールドバイマリオットのホテルがですね、こちら対象っていう風になっておりまして、まあ、ここら辺のホテルですね、今回、一泊ね、1万円で利用することができるっていう風になるわけなんですけども、まあ、これがね、実際お得なのかっていうところですよね。ちょっと私の方ですね、この宿泊期間が4月のね、10日からっていう風になりますんで、一応ね、調べた感じだと、平日だとですね、だいたい1万2000円から1万3000円ぐらい。っていう風になりまして、週末だとですね、だいたいね、1万6000円ぐらいね、するわけなんですけども、まあ、今回のね、道の駅の日のキャンペーン宿泊券で利用していただくと、まあ、これがですね、1万円で利用することができるっていう風になりますんで、利用されるね、予定のある方であればですね、こちらね、購入して利用していただければですね、結構いいのではないのかな、なんていう風に思います。で、対象ホテルなんですけども、今回ね、道の駅プロジェクトの対象ホテルね、一覧でこんな感じになっておりまして、まあ、結構全国ね、いろんなところにありますんで、もしね、利用する予定のある方はですね、ぜひね、こちら利用していただければな、なんていうふうに思います。で、利用方法のね、詳しい方法なんですけども、公式サイトからですね、行っていただくと、こちらですね、公式サイトから申し込んでいただいて、銀行振込をしていただくと、この宿泊券がですね、簡易書き留めでご自宅にね、届くっていった形になってるんですよね。で、今回のこのね、キャンペーンの注意点としては、まず一つ目に、販売期間はですね、2月の22日からもう始まっているわけなんですけども、宿泊期間はね、4月の22日からということで、購入してすぐね、利用することができなくなっておりますので、この点はね、注意してください。またね、宿泊対象外期間ということで、4月の10日から4月の14日までね、利用することができるんですけども、4月の29日から5月の6日までは、こちらね、宿泊日対象外っていう風になりますんで、このゴールデンウィーク期間はですね、利用することができないっていう風になりますんで、この点はね、注意してください。で、購入していただくとですね、簡易書留で宿泊券がね、送付されてくるっていう風になりますんで、これね、当日、持ってっていただくわけなんですけども、これね、忘れてしまうと、現地でね、普通に生産するっていう風になりますんで、この点も注意していただきたいのと、このね、道の駅プロジェクトでできているこのフェアフィールドっていうのは、クレジットカードもしくは IC カードによるね、決済っていった形になりまして、現金がね、使えないっていう風になりますんで、この点もね、注意していただきたいかなと思います。またね、この宿泊券を利用する際はですね、マリオットボンボイの公式サイトから予約するのではなくてですね、この
道の駅のキャンペーンの公式サイトから予約していただくっていう風になりますんで、マリオットボンボイの方で予約してですね、それをこの宿泊券で利用するのに切り替えるみたいなね、まあ、そういったことはね、利用することができないっていう風になりますんで、この点もね、注意していただければなと思います。またね、全国旅行支援とかもね、ありますけども、まあ、そういったものとはですね、併用することができないっていう風になりますんで、この点もね、注意していただければなと思います。で、今回ね、宿泊費がね、安くなるね、キャンペーンということで、まあ、気になってる点としては、今やっているね、宿泊実績が2倍もらえるね、キャンペーンがこちら対象なのかっていう話ですよね。宿泊実績2倍キャンペーンがですね、2023年の2月の7日から2023年の4月の23日までということで、2週間ぐらいですかね、被っておりますよね、13日か。はい、被っていますよね。この点がどうなのかっていう話なんですけども、一応ね、こちらキャンペーンデスクにね、確認させていただいたんですけども、キャンペーンデスクの回答によると、マレットボンボイのね、会員番号とかね、伝えていただくと、ポイント、宿泊実績ともにね、入るということで、このね、2倍の宿泊実績に対しても、キャンペーン対象になるっていうね、回答だったんですけども、このね、マリオットの予約センターの方はね、まあ、どれだけ熟知してるかっていうのは、正直ね、わからない部分ではありますので、一応ね、回答としてはね、OK って言われたんですけども、まあ、ここ自体はですね、ちょっと自己責任になるかな、なんていうふうに思いますので、この点はね、ご了承いただければな、なんていうふうに思うんですけども、一応ね、キャンペーンデスクはですね、対象っていうね、回答はいただいたので、まあ、利用できると思うんですけども、これがね、どういった感じの、処理にされるかね、正直わかんないんですよね。現金で処理されたようになれば、まあおそらくね、宿泊実績2倍付与されると思うんですけども、まあこれね、仮に利用していただいて、ちょっとね、実績つかなかったってなるとですね、ちょっとね、なんとも言い難い部分になりますんで、一応利用されたい方は、まあ、自己責任でね、利用していただければな、なんていうふうに思います。ということで今回ですね、道の駅の日キャンペーン宿泊券ね、解説させていただいたわけなんですけども、国内のねマリオットボンボイホテルねかなり高騰しておりますので、まあ一泊ね1万円で利用することができるのであればですね、結構ねまあいいのではないのかな、なんていうふうに思います。国内でね、マリオットボンボイの修行をね、されている方であったり、またね、こっちの方にね、行かれる際にですね、ちょっと泊まってみたいなと思っている方はですね、今回のキャンペーンね、利用していただくのもね、結構いいのではないのかなと思います。で、一応ね、このフェアフィールドの道の駅プロジェクトのね、公式サイトっていうのも、一応ね、私も最近まで知らなかったんですけども、一応ありますので、もしね、ご覧になりたい方は、概要欄にね、載せておきますので、ぜひね、チェックしていただければなと思います。またね、このフェアフィールドっていうのはですね、プラチナステータス以上でですね、朝食特典っていうのは基本的にないと思っていただいた方がね、いいのかな、なんていうふうに思います。規約上はですね、500ポイントもしくはご飲食アメニティっていうふうになりますんで、まあサービスしてないね、ホテルも多いと思いますので、こちらね、もしプラチナステータス以上でプラチナステータスのね、特典として朝食をね、利用されたいっていう方は、一応ね、デスク等々にね、確認していただいて、サービスしてるかどうかはね、確認してからね、利用していただければなと思います。ということで、今回の動画はね、こんな感じで終わりたいなと思います。この動画が役に立った方は、いいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ、ツイッターもやってますんで、フォローチェックしてあげるととても嬉しいです。それではまた、次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。